スベタトロイツァウスロベンスキフゴリツァフは、スロベニア北部の基礎自治体である。独立した基礎自治体となったのは2006年で、それ以前は、レナルト自治体の一部であった。伝統的に、シュタイエルスカ地方に含まる。現在は2007年に制定された行政的な構成地域である、ポドラブスカ地域に含まれスロベンスケゴリツァに位置する。 スロベニア丘陵の三位一体を意味するスベタトロイツァウ、スロベンスキフゴリツァフから要塞化された丘の砦を意味するグラディシュチェに1952年に変更された。名称の変更は1948年の居住区の名称及び広場通り建物に関する名称に関する法律を基本に戦後の社会主義政府が地名から宗教的なものを排除した影響である。 1953年にグラディシュチェはグラディシュチェフ、スロベンスキフに変更される。元の名称の戻されたのは1992年であった。地元のランドマークは地名の由来にもなった教区教会である。名称通り3位一体を奉じた教会でマリボルのカトリック教会の広塚さ教区に属している。この教会は大きなバロック様式の教会で三つの主労があり、 自治体の紋章にも描かれている。1636年から1643年にかけて建築され、1735年から1740年にかけて拡張された。また、フランシスコ会修道院も自治体に立地する。ありがとうございます。